ここは長崎県ではかなり有名な心霊スポットで、なぜかこの場所での音声が一切記録されてなかったんで、すごいめっちゃおお、隠れキリシタンの方たちが大量虐殺されてしまった。お、声聞こえなかった？普通になんか左手が変、自分の手じゃないみたい。ちょっと待って、消えちゃった。声すごいするな。なんか地面に落ちてる。こんなんあったっけ？来た時。こんにちは、まめです。日本一周心霊スポットの旅九州編6日目ということで、現在地は佐賀県の呼子です。このチャンネルでは毎回日本一周しながら全国の心霊スポットを回っています。やべえ、船酔いした。さっきまで7つ釜のクルーズ船乗ってたんですけど、想像以上に揺れましたね。っていうか早かった、めちゃめちゃ早かったぞ。普通に結構怖かったわね。一人で来てるやつなんて俺だけだったんで、みんなキャーキャー騒いでて、なんか楽しそうでしたね。なんか一人旅だとね、この感情を吐き出す相手がいないっていうのがちょっと寂しいですよね。ということで、これから向かうのが長崎県にある心霊スポットの菅根落としの滝です。ここは長崎県ではかなり有名な心霊スポットで、の名所って言われているところですね。それでこの滝では幽霊の目撃が多発してるんですけど、滝の手前に小さいトンネルもあるんですけど、そこのトンネルの中でも白い顔が浮かび上がってくるとか、そういう心霊現象が起きるみたいです。で、長崎県は昔キリスト教がまだ認められてない時代に、多くのキリシタンの人たちが隠れていた場所っていうことで有名なんですけど、その付近でも昔多くのキリシタンの方が隠れ住んでいたみたいで、なんですけどキリシタン狩りにやってしまって、菅根落としの滝で大量虐されたっていうことらしいですね。そういうこともあって、ここではキリシタンの方の幽霊も頻繁に目撃されているそうです。で、この場所はね、実は前にも行ったことがあって、一番最初の旅の時に長崎県で行った心霊スポットだったんですけど、なぜかこの場所での音声が一切記録されてなかったんで、お蔵入りにしたんですよね。もうどんな場所だったかもね、ほぼ覚えてないんですけど、今回はね、お蔵入りにならないようにしっかり撮影していきたいと思います。ということで、今長崎県に向かってるんですけど、ちょっと途中で寄っていきたい場所があって、それが軍艦島なんですけど、軍艦島って日本最大の廃墟建築物って呼ばれてるんですけど、軍艦島は昔からすげえ行ってみたかったんですよね。一応心霊スポットとしても有名らしいです。もちろんもう誰も住んでない場所なんですけど、建物の中に人がいたとか声が聞こえたとか、そういうことが結構起こるみたいですね。ということで、軍艦島へ向かうクルーズ船も予約したんで、まずは軍艦島に行きたいと思います。ここから2時間ぐらいですね。長崎着きました。おー、山。トンネルを抜けたら一気に大都会になった。すげえ。長崎駅。じゃあここら辺が多分長崎で一番栄えてる場所なのかな。この辺だな。バイク止めれる場所あるかな。あった。ラスト1個危ねえ。寒い、風強え。これだ。なんかかっけえな。これがこれから乗船する軍艦島クルーズ船ブラックダイヤモンド号です。めっちゃいかつい。すげえな、めっちゃ人いるな。長崎港を出発して約18キロ先にある軍艦島を目指します。長崎港は日本の重要港湾に指定されていて、世界中から多くの船がやってきます。この日はめちゃめちゃでかい大型客船が止まっていました。そこから40分ほどで最初の目的地である高島に到着です。ここは軍艦島の近隣にある島で、かつては炭鉱として軍艦島と共に栄えた町です。高島には現在も人が住んでおり、長崎市と合併する前は日本で一番小さな町として知られていました。島内はとても綺麗で、たくさんの猫が暮らしていました。これは当時の軍艦島を再現した模型です。軍艦島は日に日に荒廃していて、いつ入れなくなるかもわからないので、写真や動画など今のうちにできるだけ多くの記録を残していってくださいとのことでした。この部分は、携帯カメラ等をお持ちかと思うんですけど、とにかく撮れるだけ撮ってください。島内には他にも資料館があり、当時軍艦島で使われていた炭鉱の道具などが展示されていました。高
鹿島からさらに15分構想すると、ついに軍艦島が見えてきました。まずは周りを一周して外から軍艦島の見学ができます。軍艦島は石炭の採掘のために作られた人工島で、正式名称を羽島と言いますが、その軍艦のような見た目からいつしか軍艦島と呼ばれるようになりました。島の海底では良質な石炭が取れるため、1890年から炭鉱として開発が進められ、もともとは幅300メートルほどの小さな岩礁だったものを6度の埋め立てにより3倍ほどの面積に広げ、人が住めるようにしました。遠くから見ているだけでもものすごい雰囲気です。島内には70棟以上の建物が建てられていて、当時は神社もありましたが、今では建物は崩れ、祠だけが取り残されています。周遊見学が終わるとついに上陸です。波が高いと船を近づけられず、これで終わりになってしまうのですが、この日は無事に上陸することができました。島へ降り立つと、そこには壮絶な光景が広がっていて、本当に現実感がありませんでした。かつてこの島には炭鉱作業員や関係者、そしてその家族が暮らしており、最盛期の1960年には5267人もの人が住んでいました。当時の人口密度は世界一で、東京の人口密度の約9倍ほどでした。島内の半分は炭鉱場でしたが、その他の場所には高層マンションが立ち並び、病院、学校、購買場など生活に必要な施設は全て揃っていました。また映画館やパチンコ店などの娯楽施設も多くあり、島民は豊かな生活を送っていたそうです。しかしそのわずか14年後の1974年1月、主要エネルギーが石炭から石油へと移行したことにより、羽島炭鉱は閉山。そしてこの年の4月20日には全ての住民が島から離れ、軍艦島は完全な無人島となり、およそ80年間の歴史に幕を閉じました。そこからわずか50年ほどの放置でここまで荒廃してしまうことにびっくりです。このレンガ造りの建物は炭鉱の総合事務所で、中には作業員のための共同浴場が設けられていました。この周辺にも多くの建物があったのですが、今ではそのほとんどが倒壊して見ることはできません。石炭の採掘は非常に危険を伴う作業で、ガス爆発や落盤事故などで200名以上の方が命を落としました。その影響で巷では軍艦島は心霊スポットとも呼ばれており、心霊写真が撮れる、誰もいないはずの建物の中に人が見えたり、声が聞こえるなどの心霊現象が起こるそうです。また軍艦島のストリートビューに手が映っていたことも話題になりました。これが1916年に建てられた30号棟アパートです。この建物はなんと日本初の鉄筋コンクリート構造住宅と言われており、非常に貴重な建物だそうです。今では当たり前の鉄筋コンクリート住宅が軍艦島から始まったと考えると、なんだか感慨深いです。そして危険な作業のため給料も非常に高く、閉山前の月収で約20万円ほどだったそうです。これは現代の価値に換算すると7、80万円くらいになります。当時の日本の平均月収が約5万円だったので、かなり高級だったことが分かります。さらに住居は全て社宅扱いだったので、家賃や光熱費などの生活費はほぼかからず、当時希少だったテレビも島内ではほぼ全ての家庭が持っていたといい、生活水準の高さも伺えます。これは当時石炭を運ぶために作られたベルトコンベヤーの跡です。本体部分は全て崩壊して、今では支柱のみが残っています。そしてその奥に見えるのが羽島小中学校です。校舎は7階建てで、1階から4階までが小学校、その上が中学校になっており、最盛期には1000人以上の子供が通っていました。島内での見学時間は50分間で、あっという間に時間が過ぎ去っていました。戻ってきました。すげえ空間だったな。なんかあれを見た後にこの近代的な空間に戻ってくるとすげえ変な感じですね。そしたらホテル行きます。着いた。
アパホテルめっちゃ近い。さっきバイク止めたとこの真横ですね。カナフリア。こっちだ。着いたー。お、広い。ツインだ。これで6200円ですね。あ、めっちゃ久々のアパホテル。めっちゃ綺麗。さすがアパホテル。水も2本タダです。社長お久しぶりです。バイクもギリ見える。もう5時ですね。疲れた。今日まだ何も食ってないですね。腹減った。そしたら飯食い行きます。よいしょ。そしたら駅の方行ってみましょう。長崎駅。すげえ都会だ。すごい道の真ん中を路面電車が走ってる。駅の目の前着きました。長崎駅の前ですね。これは多分。なんか綺麗。駅は発見できないんですけど、多分この辺です。なんか綺麗な場所。これ駅じゃないの？駅どこ？駅。はい、ということで夜になったので心霊スポットに向かいたいと思います。おー、綺麗だ。すげえ。港がライトアップされてる。なんか横浜に似てますね、雰囲気が。いやー、それにしても疲れたな。フェリー乗ってただけなのに。で、心霊スポットがね、こっから結構遠いんですよね。1時間ちょいかかる。心霊スポットのね、かなり近くに良さそうなホテルあったんで、そこ泊まろうかなって思ったんですけど、ちょっとね、あまりに近いアパホテルの誘惑に勝てず、長崎駅泊まっちゃいましたけど、結構ミスったな。なかなかだるいぞ。帰ってくの何時なんだ。もうちょいで着きます。やばいなこの道。1時間山道を走り続けてとんでもない田舎まで来ましたね。ここはもう立地がやばいわ。まあ多分前来た時もここを通って行ったんだと思うんですけど、ていうかそれ以外ないよね。全く覚えてないですね。てか寒すぎる。両手の感覚がない。寒い。津金落としの滝。なんか見覚えがあるぞこの光景。そうだ、俺これ右左どっちだろうって迷った気がするもん。でどっちだろう。違うか、違くないか。これか。到着しました。この先ですね。なんかなんとなく思い出してきた。よし、そしたら用意しましょう。到着しました。津金落としの滝の入り口です。ガサって。そしたら入っていきます。お邪魔します。そうだ、この橋の先にトンネルがあるんですね。これ下はこんな感じ。そっか、ダムになってるんですね。冷てて寒い。反対側。反対水だ。すげえ綺麗。ここ前回なんか人が来た気がするんだよな、途中で。思い出せないけど。何の音？ちょっと待って、ここ結構怖いな。こんな怖かったっけ？水門ですね。ずっと水が放出されてる。
から落としたな。ここが幽霊の目撃情報の多いトンネルですね。お邪魔します。あ、ライトついてるね。こんばんは。うわ、カマドウマが結構いるぞ。いや、ライトがない部分怖いですね。てかどんぐらい続いてんだっけこれ。意外と長いですね。こんな長かったっけ。やばいな。この先やばいな。ちょっと待って、真っ暗だよ。お邪魔しました。どうだろう。そんな嫌な感じとかも特になかったと思いますけど、写真撮っときますか。すいません、写真撮らせていただきます。よかったら写ってください。ありがとうございました。滝はすぐあったと思ったけど、歩くのか。結構道が続いてるっぽいですね。休憩所。ちょっとパキンパキンってさっきから結構デカめの音が鳴ってるんですけど、ここは湖ですね。これ滝の音か。滝の音が徐々に大きくなってきましたね。立ち入り遊泳禁止。話し声聞こえた気がした。そうだ、前回人が来たと思ったらなんかいなかったんだよな。めっちゃ、おお、お邪魔します。ここは街灯夜でもついてるんだ。やばい、なんかすっごい寒気がする。急激に寒気がしてきた。なんでだろう。この先か。これ津金落としの滝って読むんだ。へえ。滝です、滝です。すげえ空間。なんかちょっと思い出してきたかも。めちゃめちゃ広いこの空間。サッカー場ぐらい。お邪魔します。失礼します。すっげえ。壁がなんだろう、この声聞こえなかった？普通に。てかそうだ、今思い出したわ。なんか声してたわ、そういえば前回も。ほら、ちょっと待って、これ滝の音なの？
なんか直接脳に話しかけられてるような感覚なんですけど、めっちゃ声したよ。だってうわすごいです。洞窟みたいになってる。えぐれて、すごいですね。ここは本当滝の目の前まで行けちゃう。こんばんは。実の名所ってあれですけど、どっから飛び降りるんだろう。このもっと上かな。ちょっと反対側まで渡ってみましょう。もっと上から流れてきてるのかな。これが上で、こんな感じですね。すごいな、めっちゃ綺麗だな。なんか全然嫌な感じみたいな、なんか心霊スポットっぽい感じではないんですけど、でもなんか気配みたいな、すごいな。声もなんかすごいちょこちょこ聞こえるし、ほら奥行ってみましょうか。こっち川になってるんですね、こっから。超綺麗。魚いないかな。マジでこれはなんだ、水の音なのかな。超声みたいなのがするんですけど、ちょっとこっち行ってみましょう。でもなんか実するような場所はないですけどね。あの上からってそんな飛び降りづらいですよね、あんな滝じゃ。びっくりした。タヌキごめんね。でもまあほら、あっちから呼んでなかった、誰か。こんばんは。よいしょ。いやすげえ岩場。すげえ岩場。すげえ岩場。それでここでね、多くの隠れキリシタンの方たちがそのキリシタン狩りで、大量虐殺されてしまったっていうことなんですけど、本当にね結構ひどい虐殺だったみたいですね。殺す前にひどい拷問を与えたりとか、そういうすごい本当人権を無視したような。こことか超綺麗。めっちゃ魚いるじゃん。すごいめちゃめちゃいる。メダカみたいなのがいっぱいいる。ほら、ほんと綺麗ですね。透き通ってるわ。あれだな、どこまでも行けちゃうな、石伝っていくと。でもやっぱこっちの方はあんま何も感じないっていうか、なんか気配みたいなのないですね。よし、ちょっと滝の方まで戻りますか。やっぱこっちの方はすごいな。やっぱこの空間だけ本当に違いますね。ほんと聖域って感じです。なんか
なんか左手が変。なんだろうこれ。自分の手じゃないみたい。お、何今の音。何今の音。壁叩いたような音したんだけど。こんばんは。すいません、誰かもしいたらもう一回壁叩いてもらっていいですか？あ、そしたらスプリットボックス使っていきます。これ昨日壊れたんですけど、なんか直ってるんですよね、今日になって。マジ何だったんだろう。こんばんは。夜遅くにすいません。よかったらお話できますか？すいません、どうもありがとうございました。失礼します。ちょっと写真撮ってみましょう。よかったら写ってください。撮ります。あ、本当にめっちゃ声みたいなするな。そしたらちょっとだけここで暗闇にしてみます。よし、赤外線カメラですね。ちょっと待って。そしたら電気消します。あ、これはすごいな。ぼんやり本当岩肌が見えるぐらいですけど、すごいなんか包まれてる感じ、何かに。割とこれなら耐えられそう、長い間。こんばんは。よかったらお話できませんか？なんか、あ、こんばんは。ちょっと待って、消えちゃった。声すごいするな。ちょっと待って、赤外線カメラが消えた。女の人がずっと喋ってる気がするんだけど。あ、こんばんは。女性の方ですかね。ちょっと待って。てか赤外線カメラ切れちゃった。なんでだ。どうもありがとうございました。失礼します。すごい、なんかあそこを見てると本当に人が流れてきそうな、なんかそんなイメージが湧きますね。ドボンって。お邪魔しました。なんか言わなかった。お邪魔しました。なんか言わなかった。お邪魔しました。あれ、なんか今飛んでなかった？白い光が。お邪魔しました。ありがとうございました。ここまで来ると全然違うわ。
すごい空間ですね、あれは。今回は音声取れてるよね。大丈夫だよね、多分。前回も多分1時間ぐらいいて、丸々音声が全部取れてなかったからな。なんか思い出してきたな、前回のことを。遠くに光が見えて、人来ちゃったじゃんって思ったけど、その後会わなかったんですよね。お邪魔しました。ありがとうございました。背中が変な感じする。ちょっといつもと違う感じだな。でもなんか地面に落ちてるキラキラしたものが。なんだろう。クラッカーだ。こんなんあったっけ、来た時。到着しました。津金落としの滝の入り口です。お邪魔しました。よし、帰りましょう帰りましょう。ただいま。よし、帰ろう帰ろう。はい、ということで津金落としの滝でした。いやー、これ道怖いな。なんかあんま怖さはなかったですけど、なんかすっげー声みたいなの聞こえましたね。本当に誰かが近くに何人かいたような、そんな感じの場所でしたね。なんかうんって言わなかった？うんって言った？うんって言いました？もう一回言ってもらっていいですか？そう、でもなんか不思議と怖さがない場所でしたね。パワースポットって感じでしたね、どっちかっていうと。いやー、っていうかこっからまた1時間かけて帰んのか。くっそだるい。本当にミスった。はい、こんな感じでまだまだ日本一周心霊スポットの旅続けていきますので、よかったらチャンネル登録してください。最後までご視聴いただきありがとうございました。いやー、早くこの道抜けたい。怖い怖い。